ね、直樹が、俺の名前に直樹になってる。うん、そう、直樹になってる。あ、うん。まあ、直樹が増えて、そう増えたん。そう、元がまあそう、まあ、6人ぐらいからな、メンバーで。まあちょっと池に川釣れないんで池に移動してます。この道やばない？これ鬼や。鬼やでな。しかもこれ自転車で行ってるから。それを鬼ってさ、あれにしようぜ。俺ら釣れた時の。あそれこれはこれは鬼や。鬼来たみたいな。ガッポシ。ガッポシみたいな。あ、それいいな。ああ、うん、ちっちゃかったらこれ公認やみたいな。なあね。やばないこの坂。やばいって言うかもうみんな家帰りたい。うん。家帰りたい。本音やでな。よっしゃここに家ある人とかかわいそすぎるやろ。ー。向こうから通るから行けんだよね。遠回りしなあかん。ああ、そうか。いや、まあってことで、まあ釣り始めるかっていうか、なんていうんですか、こういうの。頑張っていきましょう。頑張っていきましょう。頑張っていきましょう。はい。まあ池に着いた。俺がうんってことで、一人釣り人が出る。プレッシャー高いっすね。うん。まあ言い訳と。ここでもな、夏でも一匹も釣れなくて美味しい。この間一匹ちょっと言い訳した。でもここで40釣ったことある。釣りましょう。釣りましょう。はい。はい。ちゃうよな、これ動画や。内亀じゃあ内亀じゃないよ。池変えようか。池変えよう釣れへうんん。釣れへん釣れへんよなつうか、なんかね、浅いっていうか、いなさそう。やんな。まあ実力のあれもあるけど、なんかね、もうちょいなんか流れ込みとかあるとこどうか。いけるって。じゃあ俺はだって関西の釣りの神や。絶対叩かれるから。いけるって。だって俺だってマスゲンさんと勝負したいもん。なんで？だって俺ほんまにね、まスゲンさんこの辺来るやろ。来るから。この駅絶対来てるで。だから俺勝負したいの。何が？マツゲン。そうだからどっちが本当の関西の釣りの神かっていう、フィッシングゴッドみたいな。ボロ開け確定やろ。いけるって言った。だから勝負挑む。ナンバで釣りしてたやん。勝負挑む動画になってもらうから。あかん、絶対それはお前なんかが勝てるわけね的なこと言われるからやめとけ。それいつかでもできるでさ。来てくれるよな多分。こう言うたら。じゃあまあとにかく池移動しよう。もう釣るわ今回。はい。そうだ、まあ時期も時期やけど。じゃあ、はい。池を移動しましょうか。はい。はい。レッツゴー。グラブです。そう。ちゃうなんかじゃあこういう池は何で釣った方がいいかとかコメントよろしくお願いします。しばく。でも俺らな、ほんまに初心者みたいなもんやからな。まあ俺とか釣り始めてさそうまだそんなやろ。そんなんやからな。俺何ヶ月やろ。じゃあ本気で始めたらじゃあなんか一回俺はなんか小2でハマって、そやけどまあ夏休みで終わって、そう夏休みでちょっと行けへんなってきて、行けれんやん小2とか一人で。だからだんだん行けへんなって、またやめて、で中1からまたやりだして、でそっからカワセミや。ほんまや。カワセミや。すげえ。さすが和歌山。ご覧ください。カワセミがカワセミおらんし今。多分映ってないけどな。いらんっていらんことすんなよってお前死ね。俺糸短いね。短いっていうか細いね。俺パリパリの12でまあそれで釣り始めて幼いから
2年本気で初めて2年やから2年ぐらいやんな、本気で初めて2年ぐらいから2年ごときでなめてる。違うこれはね2年お前まだ早いよ。もっと違うこれはね1年間半頑張って貯めてきた。あれやろ。でなんか今4万貯めとか言ってる。え誰？お前4万貯めとか言ってる。そう俺4万貯めたっけ？で今2000やろ。今4000円。あ割とちょっと貯まった。その貯まった。でまあちょっとまだまだ幼いからその動画のコメントとかで俺らを教えてもらいたいっていうそういう気持ちだけでそうそう。やってる。いやそうでもない。やそうもうちょいなんかある。もうちょいなんかあるっつったら、まあ、動画撮ることが楽しいっていうのもあるけどね K さんみたいになりたい。俺のファンのあとあの人趣味でやってるやつ。うんでもやばいでな K さんめっちゃうまいよ。うまいな。うん弟子にしてください。だからコメントでこういう木は何を使った方がいいよ的なことを教えてほしい。できれば琵琶湖も連れて行ってほしい。琵琶湖俺この間お母さんに連れてったらか言われたけど。マジで？うん。俺でも来年今年の夏ね音楽会行く。連れてってよ。福岡に福岡のおばあちゃんおばさんになるからここで一気にマジする。それはすごかったっけ？風が強いから。ああ。もうちょっとラインベイトフィネス足。あんなにオッケー今一番前よりもまずあんなガチ。火当たっててあそこの木の下とか絶対降りそう。あれそうなの？
どうした？切れた？俺そんな下手じゃないからな。顔見えてない。俺今日キルクラなくしてビビブバグなくして。ビビバグなくして、ビビバグ釣れる。1年間半貯めて買った。今紹介することがちゃうやん。もう最悪どうしよ何を切ったう。やつ何を切ったあ、今ということでビッグシェイクの 5.8 の猫肉。いや、何が何やなこんなん。何が晴れすぎて無理やろな。俺これで14ポール抜いてた時投げれたでしょ。これ一番ソウルシャットのちっちゃいやつなんやけど、で結構強めにしてたんじこれA にしたか勝手に設定の。ゃん。おい、あんまや。いやまあこれぐらい飛んだよ。切れた。ブルックシェイクの4インチかな、色送りパンいきます。というわけで池を変えます。池変えるんやろ。池を変えます。切るいた。池を変えましょう。